どうも、辰巳イバノビッチです。今度は、この SH モンスターアーツのキングギドラ2019年の開けてみようと思います。でかいね。で、横がこんな感じになってて、後ろのパッケージがすごいかっこいい。よいしょ。ギドラ。で、よく、このイメージはよく使われてて、よくインスタとかでいろんな人がこの画像をいっぱい投稿とかしてたり、かっこいいじゃんみたいな感じで上げてる人もいたんですけれども、実際何人の人が買ったのかは分かんないですけど、高いからね。なんかこれもすっごい、いくらぐらいだっけ、1万8000円ぐらいかな。多分そんぐらいしたのかな。うん。なんで多分アメリカだともうちょっと高いのかな、わかんないけど。で、このパッケージのこの中に実はこのギドラの顔が見える。でもあんまり遠くから見るとわかんないよねこれ。うん。普通にバーン。もうこのギドラの映画でも見て思ったんだけど、すごい頭のこの角とかの形とかすごいかっこいいから。で、他のフィギュア、なんだっけ、バンダイのやつとか、あとそのアメリカで売られてるやつとか見たけど、チャッチーのね。うん。だから一番これが、結構成功にできてるやつかなと今のところ思ってます。とりあえず開けてみましょう。まず中身から、お出た出た。だらーん。でかっ。 OK。 よいしょ。あとなんかパーツみたいなのついてるよ。これ立たせるのに必要なのかな。羽が2つついて、あ、カバーがついてる。なるほどね。やば、なんか鳥みたい。美味しそう。やばくない？なんかフライドチキンみたい。うん。よし、組み立てようか。これもスタンドかな。3。ふわっ。おお、顔がこんな感じですね。ちゃんと瞳もある。この頭のこのすごいね、この角いやー、かっこいいなこれ。尻尾もこんなになんか複雑な作りになってるのは知らなかったです。こうすごいな。痛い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 。結構、あれ足も取れた。硬いね。ほっ、ちょっと強めに押したらいった。いくぜ。ふわっ。ほっ、やばい、出血した。
はい、尻尾はちゃんとついたんですけれども、ちょっと指から血が出てきました。なんかね、尖ってるからマジでさ、危ないね、これね。うん。さすが、なんだっけ、対象年齢、何歳だっけ、これ。15歳 ?15 歳以上だ。OK。なんで、こう、子供が触ろうとしたら、彼は危険なので、触らないでって大声で言うことができます。いった。やば。ここも痛い。やばいやばいやばい。俺さ、肌がさ、弱いからさ、すぐ出血しちゃうんだよ。あ、尻尾外れた。おお、すごい。もう一個。いきます。尻尾は最後の方がいいのかな、もしかしたら。かっこいいね。あ、尻尾また外れた。ほっ。うお、すごっ。かっこいい。やば。やばやば。これはかっこいいぞ。あ、足も取れた。もうやだ、これ。何なの。一応こうやって、組み立てるとこまではできたんですけれども、自力で立つのが不可能なので、スタンドを使うってことみたいです。このインストラクション通りだと、長いのと短いのがあって、あとはその支えが、各スタンドごとにあるみたいなので、まずは、ギドラを支えるのがこれなのかな。そう、ギドラのお股を支えるのがこれ。どっちも選べる。だから短いのも選べるし、長いのも選べる。じゃあ俺は長いのにしとこう。今回は。長いのにして、はい。つけます。で、羽が、これが、そうだ。こっちがロング、長いバージョンであると、この羽がこう、上に、これみたいになる。で、こっちにするには、もう一個の短い方を、ここら辺に支えればできるそうです。でも、もうこれ疲れるんだよね。こっちが、短いバージョンですね。なんで、ちょっと、羽を横に大きく広げている姿が再現できます。やばい、マジ疲れた。なんで、この上に上げてるバージョンと下に上げてるバージョンができました。ね。超、これは疲れた。うん、うん。で、やっぱこういうちょっと硬めのところの上じゃないとうまく立ちません。ちょっとこのソファーの上でやってみたけど、やっぱり無理ね、これね。うん。で、ちゃんとこの、股にちゃんとガシーンっていってないと、前に倒れてくる。うん。だからいくらここが支えられてても、このお股が重要ってことなんでしょうか。で、この後ろから見たこのギドラちゃんのがすごいなんかおいしそう。なんか、なんだろうな。やっぱチキンっぽいね、これね。うん。横幅すごいな。この幅。で、足の爪もちゃんとこんなになってたんだって感じ。うん。かっこいいっすね。うん。首が結構いろんな方向に結ぶ
向かうそうなんで、こういう風にこうくねくねこう曲がらしたりすることもできるのね。だからこの後ろなんかパッケージはあるんだけど、このゴジラと一緒にこう入れて絡めて遊ぶのも、遊ぶっていうか飾るのもいいかもしれないですね。はい。ということで今日はこの SH モンスターアーツキングギドラ2019を開けてみました。で、感想としてはすごくイライラしましたね。でも普通にディスプレイして飾るとマジかっこいいと思うんで、スペースがある人はぜひともゴジラと一緒にこう飾って、楽しんでいただければと思います。出来としてはすごく良かったと思いますし、次の、ラドンとモスラも楽しみです。はい、以上です。ご視聴いただきありがとうございました。じゃあねー。